てますね。じゃあ、これから、焚き火の火をつけます。いきますよ。ファイヤースターターね、マグネシウム棒を、火花を散らしていきます。こんな感じ。麻紐をほぐして中に入れて、で小枝をこう入れてますね。はい、いきますよ。お、ついた。細い枝も乾燥してるからね、一発でつくね。どうですね、ガチだ。ヘリコンテックススーパーター、いいでしょう。今夜の宿どうです。ペグがあんまり刺さんないので石で、アンカーを止めました。こんな感じ。そして今焚き火、牛タンね、牛タンですよ。と煮じます。ちっちゃいけどね、結構焼けてきた。はあ、いい感じですね。はい、こんばんは。はい、こんばんは。妙なすみません。もう火にくれることしかできないです。じゃあ。よし。皆さんこんばんは。札幌のアウトドアショップ FLHQ の店長団蔵です。今日は、札幌のフィッシャーマンたちと一緒に夕張川の源流で、焚き火をしながらキャンプをしていますね。いい感じでしょ。この焚き火は
石のローを組んで、手繰りをしてるんですが、石自体が蓄熱して、ここにいるぐらいで実はもう暑い、あんまり暑いんでね T シャツ1枚になっちゃいました。空は満月、いい感じですよ。よし、ちょっと見てみましょうか。みんな寝静まっちゃった。テントね、一人一人寝てみます。ちょっとシャツはかけてます。ランプもいいでしょ。今日の自分の寝床はヘリコンテックススーパータープス。中見てみましょうか。こんな感じですね。はい、 LED ライトをつけてます。寝床よし、こんな感じでね、寝袋を引いて夜はゆっくり寝ちゃいますね。ここでこんな感じで2人で使うには十分ですね。ポールは中に2つ、入り口のセンターに3つですね。はい、暗くてちょっと見えないかもしれないけど、風にも強くて、今雲はちょっと出てるけど満月、月明かりが大変明るいですね。我慢しましょう。こんな感じで焚き火の夜を過ごしています。それでは。